今回はサバフェス2023にてアルキャスの誘惑に大爆笑したグダに対するユーザーの反応を紹介します。キャストリアアハーヌフーン、モルガナアハーヌフーン、色気と発育と仕草の差。キャストリアは恥ずかしがる姿が容易に想像できる。モルガンはそうじゃない。このオフーンアハーンってどのシーン見た記憶ないんだよな。選択肢違うの選んだんだろうか。多分ヨウザンパクのラブコメ相談でアルキャスに対して想像してみるを選ばないと出てこない。ここじゃないけど自分もスレが出なかった。やっぱあそこの選択肢だったんだ。トネリコならまだしも、水日ならもっとエロくやるんじゃねえかな。同じアハーンでもモルガンがやるとちょっとゲームが R18 になるからダメ。アルキャスは自分で言ってそう。モルガンは図でどこからともなく聞こえてきそう。何がひどいって、別にこれアルキャスが実行したんじゃなくて藤丸の勝手な想像なんだよな。タメ友が正確に模写したイラストを見た。黒ひげが色気がないのがなーって言ったから、アルキャスに色気ないのは万人が共通して持ってる感覚という悲しみ。いっろけ、やっぱ持ってないもんで勝負しようとしちゃいけねえってことだな。ジョーちゃん、藤丸の妄想だけど、キャストリアから出力される色気は大体こんなもんって分かっちゃうからしょうがない。でも村正がやる方が色気ありそうだよね。なんかわかる。あ、エミヤが顔を覆って崩れ落ちてる。正直アルキャスはエッチだと思ってるけど、それはそれとして、さすがにアハーヌフーンでは笑うしかない。センスが昭和なんだよね。色気わらと侮っていると、第3サイリン姿の AA や最終サイリン時のちょっとしっとりアルキャスによるダメージが入る。みんな知ってるね。それはアルトリアキャスターの方にがないことの弁解にはなりませんよね。がなくても年頃の男の子落とすぐらいの色気は発揮できるんだぞ。そうでしょう、わが王。わが王は色気あるんだよな。アルキャスとアルトリアアバロンは違うんだ。なんか AA になるとどことは言わんが大きくなってない？同じ顔なのにこうも違うと不思議だな。どっちかというとアルトリアは可愛いかな。そういうところだぞマスター。いやー色気ないトリア。ボディの問題じゃないことは弓王が証明してるから、なんならオリジナルからしてヒノキ風呂万力だし、君はボアノーガネ。可愛いにも2種類。アルトリアキャスターランサーになれば色気も。これは本心からなのか、それとも色気がないことを濁すためなのか。色気はないけど表情差分が多くて良すぎる。妖精騎士みんな好きだから耐えたいのに、高熱も相まって手が滑りそう。アルキャスは激怒した。わかる、色気はないんだけど表情コロコロ変わって可愛いんよな。感情豊かで人間味のある女の子ってのが良いよね。お付き合いしたいタイプの可愛さなんだけど、不思議とエッチさはない。でも下ペロしてる表情とかエッチじゃない？コロコロ表情が変わるアルトリアは心臓への負担が高い。可愛すぎる。ここまで来ると色気がないのも一種の魅力な気がする。確かに性欲感じないんだよな。ガチの百面相本が出た女だ。面構えが違う。目のせいなのか対人スキルが荒れすぎるせいなのかわからんけど、なんていうか、その子供っぽいというか反抗期の娘みたいな感じがして、そういう目で見れない。めいっ子かな。飴玉をあげよう。なんか友達感がある。明らかに水着のデザインなのに色気ないから、一周回って普段着っぽくてむしろ良い。露出度はとんでもないのにエッチさを感じないのすごいよ。天性の才能。色気はないけどむっつりスケベ顔するからいいよね。色気絡みの話になるとめっちゃ怒るの可愛い。ものすごく距離が近い異性の友達って感じがする可愛い。髪の先っぽと身長と目の色以外全部一緒の二輪とネリコが同じ格好したらえげつないほどエロいので、やっぱすげえよキャストリアは。再輪させても可愛さクソマスだけで色気は出ないのもすごいと思う。正直色気をネタにされた時にキレるのがいい。どうあがいても色気だけは評価されないの面白すぎる。色気がないからこその魅力。表情の豊かさってキャラクターの魅力につながりやすいよね。砂に埋めてナイスバディにしてあげたい。バゲコに助けられてキレそう。盛られた体を見てこのくらいあればなぁとか思ってるところにまだ貧相ではないかとか言いながら、もっと盛るくらいはしそう。砂が重くて動かん、笑うなぁみたいなことしてほしい。横でグダが笑い転げてそう。柄にもなく爆笑するオベロン。村正が哀れみの顔で見てそう。以上アルキャスの色気で爆笑してしまうユーザーの反応でした。この選択肢は自分も選んだ時は笑ってしまいました。色気はなくとも同級生にいてほしい可愛さですね。皆さん的にはこのシーンはどう思いましたか？コメントで教えてください。ご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録お願いします。